こんにちは。キャリアコンサルタントで産業カウンセラーの中村夏樹です。私はこれまで自己理解からキャリア設計、転職支援まで多くの方の働き方をサポートしてきました。実は私自身、美容業界で約10年間働く中で6回の転職を経験しています。当時はもっと自分に合う職場があるはずと考えて転職を繰り返していました。ですが転職をしても同じような悩みに直面し、その経験から気づいたのは、環境を変える前に自分自身を理解することの大切さでした。自分は何を大切にしているのか、どんな時に力を発揮できるのか、どんな働き方を望んでいるのか、それを理解したことで働き方や人との関わり方が大きく変わりました。その経験がきっかけで、支援は転職だけをゴールにするのではなく、今いる職場で何ができるのかを一緒に考え、コミュニケーションの取り方や思考の癖、メンタルの整え方、自分の強みを生かす方法などを通して理想の働き方を実現できるようサポートしてきました。その結果、転職しなくてもこの会社でもっと頑張りたい、ここで働くことが楽しいと自分らしく力を発揮できるようになった方をたくさん見てきました。一方で支援を続ける中で感じたこともあります。それは本人が変わっても組織側に伝えたいことや改善したいことがあっても、一人の力では変えられない壁があるということです。もっと一人一人が力を発揮できる組織になるためには、個人だけではなく組織そのものに働きかけることが必要だと感じるようになりました。だからこそ私は今、人が育つ組織づくりをテーマに企業への支援を行っています。ではここで一つ質問です。皆さんの会社では社員が指示待ちになってしまう、若手がなかなか育たない、研修をしても変化が見えない、離職が続いている、このような経験はありますか？このような課題は多くの企業で聞かれますが、本人のやる気の問題だからしょうがないなど思ってしまいますよね。ですが、本当に社員はやる気がないのでしょうか？もしかすると自分の原動力が見えていないだけなのではないでしょうか。人は何のために働いているのか、この仕事は誰の役に立っているのか、この会社でどんな未来を作りたいのかといった意味が見えない状態では主体的に行動することは難しいものです。一方で自分の強みを生かせる仕事だったり、実現したい未来につながっていると感じたとき、人は驚くほど主体的になります。だから私はモチベーションを上げようとするのではなく、一人一人の原動力を見つけることが人材育成の第一歩だと考えています。ここで少しモチベーションについてお話しします。モチベーションには大きく2つあります。一つは給与や評価、昇進、ボーナスなど外側から与えられるモチベーションです。これはもちろん大切ですが、それだけでは頑張り続けることはできません。もう一つがやりがい、成長したい気持ち、実現したい未来、大切にしたい価値観といった内側から湧き上がるモチベーションです。こちらは長期的に行動を支える力になります。だからこそ私は社員一人一人の内側にある原動力を見つけることを大切にしています。そのために行っているのがモチベーションデザインワークショップです。このワークショップでは仕事だけではなく人生全体を振り返ります。例えば価値観、強み、好きなこと、仕事とのつながりを整理しながら、私は何を大切にして働いているのか、どんな時に力を発揮できるのかを見つけていきます。すると、だから私はこの仕事を頑張りたいと思ったんだ、この仕事にはこんな意味があったんだ、そんな気づきが生まれます。またこのワークショップでは安心して話せる場作りをとても大切にしています。正解を当てようとする必要も、無理に発表する必要もありません。対話を通して自分自身を知り、お互いを理解していく時間です。社員の皆さんには自分の強みや価値観が整理され、働く意味が明確になり、
主体的な行動につながるきっかけになります。そして企業にとっては、社員同士のコミュニケーションが変わり、エンゲージメントが高まり、離職防止や人材育成の土台作りにつながっていきます。ただ、このワークショップはゴールではなく、組織づくりのスタート地点です。ワークショップを通して社員一人一人の原動力や組織としての課題を見えてくるため、その内容をもとに必要であればコーチングや管理職支援、研修やワークショップなど会社に合った形で伴走をさせていただきます。さらに組織の内側が整った後には、ブランディングや採用、ホームページや情報発信など会社の魅力を外へ伝える支援まで一貫してサポートしています。組織づくりはもちろん社内だけで取り組むこともできます。しかし実際には上司や経営者の前では本音が話しにくかったり、自社の魅力が当たり前になっていて気づけなかったりすることも少なくありません。そのため第三者だからこそ引き出せる言葉や気づきがあります。もし社員の原動力を知って自社の課題を整理したいと感じていただけたら、ぜひ一度モチベーションデザインワークショップをご体験ください。ワークショップ後には社員の皆さんの傾向や組織として見えてきた課題、強みをフィードバックし、今後どのような取り組みが効果的かもお伝えします。人が育てば組織が変わる、組織が変われば会社のブランドが育つ。その第一歩を一緒に踏み出せたら嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。